パンプキンカオスを上映いたします。主演はもちろんハロウィンホラーナイトの人気キャラクター、我らがスマイリー。ヤッホー、みんな、僕はスマイリー。ハッピーハロウィーン。僕の生きがいは毎年この劇場でみんなを怖がらせること。今回のパンプキンカオスは没入型テクノロジースマイリービジョンによって映画の中でみんなと一緒にホラー体験ができるんだ。楽しみだね。それじゃあ映画が始まるまでもう少し待っててね。ハロウィンで友達をびっくりさせたい？ギフトショップで公式スマイリーコスチュームをゲットしよう。みんなの視線を独り占めすること間違いなし。これで君もハロウィンホラーナイトにスタート。ハロウィンを思い切り楽しんだらお腹が空いた。そんな時は熱々で美味しいスマイリーのポップコーン、かぼちゃ味が癖になる。スマイリーのポップコーンパニーズを買わなきゃいたずらするぞ。トリックアトリート。ここからは恒例のゲストカメラタイム。スクリーンに向かってアピールしちゃえ。ハロウィンホラーナイトに世にも恐ろしい映画が誕生した。心の準備はいいですか？身の毛も立つラインナップはこれだ。ピエロの目標、原宿囚人地獄絵図、そして本年度最強の戦慄のホラースペクタクル。あまりの過激さに上映が一時中断されたホラー映画パンプキンカオス。出演はハロウィンホラーナイトでおなじみの生ける屍、ゾンビたち、ピエロゾンビにキューティーゾンビ、囚人ゾンビとさまざまなゾンビが襲い来る極上のパニックホラー。スクリーンを抜け出しパークへと飛び出したゾンビたちから逃げ切ることはできるのか。絶体絶命のテーマパークで繰り広げられるゾンビたちの残虐ショーをその目に焼き付けろ。興奮と絶叫の連続、なんでもありのショーをお楽しみに。上映中はゾンビが襲ってきたとして座席から立ち上がらないようお願いします。もしゾンビに足首をつかまれそうになったらすぐさま足を上げてくださいね。僕は大丈夫さ。なんてったって足がないからね。上映中はお静かに。でも叫び声は大歓迎。技術トラブルのようです。ご迷惑をおかけし申し訳ございません。復旧まで少々お待ちください。本日ご覧になる映画は全てフィクションです。なお、ユニバーサル・スタジオ・ジャパンは開園以来悪魔の襲撃を受けたことは一度もございませんのでご安心ください。まもなくクルーがご案内します。それではパンプキンカオスをお楽しみください。パワー、俺にもそのポップコーンくれ。やらん。シェケイチ、全部わしのじゃ。小紅、こっちだ。ありがとうございます。本当にこんなところに悪魔がいるのかよ。ああ、駆除対象がパークのどこかに潜んでるんだ。気を抜くな。どんな悪魔でもわしがいれば余裕じゃ。それでは本編をお楽しみください。映画怖かったな。あれ、みんなどこに行ったんだ。わあ、ゾンビだ。このゾンビに会うの初めて。いやーな、これのどこが怖いの？もっと怖くしてほしい。それじゃあ腰抜けだ。この炎で劇場に呪いをかけちゃった。もうこのショーからは誰も帰ることはできないよ。起きて起きて、僕のゾンビたち。映画が怖くないって言うからさ、本当のホラーを見せてあげようよ。お楽しみはこれからだよ。
物のゾンビだぞ。観客のみんな、今日はなんとビビルハンターが僕のシアターにテストカメラに映った時すぐに分かったよ。公安の人間だって僕を駆除しようって計画してるんだろうけど、そうはいかない。僕の生きがいって言ったでしょ。だから今日はみんなの前でビビルハンターをぐちゃぐちゃにするんだ。姿を見せろ。そう、焦らないで。みんな、ジョニーの見に来た。だったらまずは僕のゾンビたちと遊んでみる。幼稚やつだな。気をつけろ。あちこちから来てるぞ。ゾンビども逃げた方がいいぞ。やっぱりゾンビたちじゃダメか。それじゃあ本気だぞ。俺はハロウィンホラーナイトの恐怖から生まれた悪魔。お前たちがこうなれば俺はもっと強くなる。こいつが悪魔だ。弱そうじゃない。貴様何するんだ。やるじゃねえか。勝負を盛り上げるにはこうじゃねえか。確かにかもしれないという甘い期待からの絶望。お前らハンターがやられた時の観客の恐怖。美味しくいたらこうじゃねえか。こいつらじゃ勝負にならぬ。よくも俺のゾンビを。まずは一匹。狐の悪魔が出ない。無駄なデビルハンター。あの緑のエネルギーのせいか。次はお前だ、ポップコーン娘。わしは最強だ。これならどうだ。小紅どこだ。そんなもんか。回れ回れ。どうだデビルハンター。待ち時間なしの楽しいアトラクションだよ。なるほど。奴らの急所は口か。無駄な話はやめろ。逃がすか。暗闇に紛れたが。お前ずっとうるさかっただけだな。まだ名乗ってない客は消えてもらおう。哀れな奴らだ。俺を駆除するなんてできるわけねえだろ。こいつらが守ってくれると思ったが、おい、もっと見せ
セから破裂した。こいつの弱点もきっと同じ。お前が終われこいつの弱点を消した。いいから口を開け。わしが決めてやる。今度こそ終わったな。全部わしのおかげじゃ。早く帰りたいです。早川君聞こえる？牧野さん、ご苦労様。思ったより早かったね。私もパークに着いたんだけど、帰りの新幹線まで時間があるから少し遊んで帰ろうかな。ハリウッド通りで待ってるね。牧野さんが待ってる。行くぞ。牧野さん来てんの？うるさい。いいから行くぞ。おい、もう大丈夫みたいだぜ。じゃあな、早く牧野さんとこ行こうぜ。あんな人間こっちを見るな。疲れた。悪魔は駆除しました。この後処理班が来ますので、公安の指示に従って速やかに退避してください。それでは。